ターネットの実力判定模試のですね、解説を行います。で回答の方はですね、もうすでにあのテキストの方に、載せてありますので、352ページにありますのでね、それをご覧いただければ、正確に採点をつけることができる。ここで大雑把にですね、要点だけをすっと解説をしていきたいと思います。ではまずですね、この1番ですけども、これはあの熱伝導抵抗というのはですね、ドイツ発散データではグラスウール、コンクリートがこれは大きいと、こういうことですね、熱抵抗はグラスウールの方が大きいですよ。それから4番のところでですね、あの転光源の照度というのは、これはね、光源からの距離の事情にこの反比例すると、ね、ここ比例じゃなくて反比例するんですよと、こういうものですね。で5番はですね、炭素壁の音の透過損失と同じ材料であっても、まあ、厚ければ厚いほど損失は大きくなりますよ、小さいじゃなくて大きいということになります。それから NC 曲線、ね、騒音の、これは騒音が人に与える不快感で、これはあの高周波音ほどうるさく感じる、低周波で高周波が、ね、聞こえますよ。それから次に7番のところですね、地震の対流壁の長さは木造の場合1回と2回と、これは当然下の方が長いですよ、同じじゃないよとね。それからあの筋貝とですね、真柱の交差するところは、筋貝を切り替えて、接合する、筋貝を切り替えちゃあのいけませんよと、こういうことですね、これ真柱の方を切り替えて接合すると、こういうことです。それから10番ですね、あばら筋やスパイラル筋っていうのは、これはあの針やあるいはあの柱のですね、これ先端抵抗の補強台、曲げじゃなくて先端の補強台ですよね、ということ。それからあの12番はですね、スチフナっていうのは、これは雑草を防止するための設けですけども、針のこれはウェップに取り付ける、副板に取り付ける、フランジじゃないよっていうことですね。それから独立フーチングの基礎っていうのは、一般にはですね、これは連結して支持力を持つということで、連結しないによって連結するというところが問題ということになります。構造力学のところでいきますと、あの地震層先端係数ってあるんですけども、これは上の階に行くほど、これはですね、大きくなるような補正係数です。ですか、上の階に行くほど大きくなるように補正した係数ということになります。それから材料のところでですね、ヤング係数というのは熱による材料の耐長さ対の膨張長さの割合である。でこれはですね、熱膨張係数というね、ヤング係数というのは材料の歪みに関する問題でしたから、これ違いますよ。そういうことですね。それからですね、続いて、今度はですね、材料のですね、コンクリートですね、フライアッシュセメント B 種を用いたコンクリートは長期強度が小さいじゃなくて、これは長期強度が大きくなりますよね、ということです。それから続いて24番のですね、鋼は大気中でですね、銅ですね、銅は大気中で表面緑晶、小状態内部への侵食を防止できない、できないんじゃなくて緑晶は内部への侵食を防止するということですね。だからこれは誤りですね。強化ガラスはですね、これは破損時の飛散防止効果を持たせたものだ。そうじゃないですね。これ合わせガラスは飛散破損防止。これは強化が強いだけですからね。それから続いてですね、27番の砂継ぎ穴開きアサルトローイングというのは下地と密着して用いる。これは絶縁ですね。密着しちゃいけないね。絶縁をして用いるということで、密着じゃなくて絶縁。それから続いてですね、今度はですね、関連分野のところの3番ですね、これ照明の効率っていうのはですね、間接照明の方が直接光明、照明よりも小さい、効率はですから直接の方が当然大きくて間接は小さくなるよと、こういうことですね。それから水銀ランプが出力が非常に大きくてですね、まあ、屋外の照明とか高い天井の照明、大きいからこういうところができるよと、こういうことですね。それから続いてですね、今度はですね、法規のところがありまして、建築基準法の規定のところですね、これは建築物の高さの限度というのは用途地域というのに関係なく決まられている、これは関係用途地域ごとに決められているということで、これは誤りと。だから建築物の完了検査申請というのは、これは建築主が建築主に行う、建築主が行う、これはパスとね。それから次に、建設業法のところではですね、一般建設業者というのは
当該都道府県知事以外で営業を行うことはできない。これは一般建設業であっても全国どこでも営業できますよということですね。これは誤りですね。だから8番はですね、下請け人が4500万以上の再下請け契約したときには、下請け人は現場に管理入社を置くと。下請け人をいくら仕事を出してももらってもですね、必ず主任技術者でなければならない。管理技術者を置くことは一切ありません。これは一番最初にですね、仕事をもらった特定の建設業者が置くだけです。したがって管理技術者を下請けを置くことは一切ありませんと。こういうことですね。それからですね、今度は法規の労働関係の法律の9番と言いましたね。使用者は労働時間が6時間を超えたときは45分、8時間を超えたときは60分の休憩時間を与える。だから30分じゃなくて45分ですね、ここは。それから12番のところですと、元請け負いの関係請け負いの中から安全衛生責任者を選任した。安全衛生責任者を選任するのは、これは関係請け負いの、要するに下請け負い人が選任、元請けは選任をいたしませんというところですね。それから次ですね、13番は建設工事の現場事務所の設計図や書類は産業廃棄物だ。こういうような現場事務所の設計図とか弁当柄はこれ一般廃棄物だ、ね。それから15番、建設発生図は産業廃棄物として自ら適正に処理しなければいけない。これはですね、産業廃棄物じゃないんです。これ副産物、必ず利用しなきゃいけない。建設発生図は産業廃棄物ではありません。副産物として自ら適正に処理しなければいけないということで、これは。続いてですね、施工管理のところで1番、作業員の詰め所、これは職種ごとの増減を考慮して欧米方式としない、欧米方式にしておかないと調整がつきませんので、欧米方式とすると。それから2番、アセチレン酸素のボンベ類の貯蔵は安全のために密閉構造と、密閉すると爆発しますね。したがってこれは開放の構造としておかなくちゃいけない。ね、それから、公私別施工計画、3番ですね、公私別施工計画は、設計図書に示す共通工法について作成し、個別のメーカーがこれを記載しない。逆だからな。設計、公私別についてはこう共通なものは記載しないで、個別のメーカー員や商品名を記載するということですね。それから工程管理のところに行って、クリティカルパスというのはですね、これは開始結合点から終了結合点までの最短パスのことである。そうじゃないね。これ最長パス。最長。経路と申しまして、最長です。最長パスのことであって、これはやる。それから次に9番のところに行ってですね、バーチャートというのは毎日の作業の進捗は分かるけれども、累計は分かりません。累計はできれば累計曲線を使いますので、累計は分かりません。バーチャートとネットワークは累計は分かりませんということですね。それからバーチャートはですね、各工程の総合関係をクリティカルさを見る。これはネットワークは総合関係とかクリティカルさを分かる。バーチャートは分かりません。ということでバスですね。それから続いて品質管理のところでは、7つ道具ということで、ヒストグラムというのは特定の結果に対してそれが生じた原因を特定する図ですよというふうに言っているんですけども、これはヒストグラムって製品のその容器を判定できるけども、それ以外のものはできませんよということになります。したがってここは特性要因図ですね。ここではこれはこの特定できるのは特性要因図と申します。したがってこれヒストグラムじゃないですよと、ね、ということになります。安全管理のですね、19番ということで、 OJT というのは同じ職場内で品質改善を目標に行動する小グループの活動である。 OJT はこれは QC だよね。 QC クオリティコントロールは品質管理の目標。 OJT はこれ安全管理ですね。これはオンザジョブトレーニングといって、これは現場でですね、経験者がね、経験の浅い人を教えていくということで、これ違います。これ QC です。それから続いてですね、高さ2メートル以上から投下するときは、これは飛散防止用のダストシュートを設ける。これ高さ3メートル以上から投下するときは、2メートルじゃなくて3メートルで上げる、ね。それから仮設のところではですね、やり方とは仕上げ仕事に必要な、柱、それから壁、中心線のほか、仕上げの位置を、炭糸で記すことであるということで、これは炭出しのことです。やり方とは違いません。炭出しをするということはどうかと、こういうことでやり方ではありません。それから4番はサンプリングにはね、オーガーボーリングで乱さない資料を採取する。これは乱した資料を採取する。オーガーボーリングはね、
これはオーガボーリの手地乱れますから、これ乱した資料を採取するのに使いますよね、ということで、それから今度はですね、床付け面が粘土の場合には振動ローラーで締める。これは粘土の場合はですね、振動ローラー使いません。これは砂質土の場合は振動ローラーが使えますよね、ということで、それから次はですね、上着を超えた工法、これはボイリングの生じる恐れの箇所に使う。これは小焼いた工法はボイリングやヒーピングのところに使える。これは小焼きを超えて使えませんか。これは今、それからセメントミルク工法のオーガーの直径というのは杭径よりかこれは大きい径としなきゃいけませんよ。ということでオーガーの径は杭よりも少し大きめにするということで、これは小さいというのは早かったですね。それから続いてですね、鉄筋の継ぎ手は説明をグラインダーかけたし面取りは行わない。これはですね、鉄筋継ぎ手をするときは面取りを行いますので、行うということですね。だからパスと。それから今度はですね、コンクリートの18番ですけども、コンクリートの養生場所の気温が高いほど長期強度の増進が大きいということで、これはですね、気温が高いとですね、長期強度増進が大きくならない、低いほど長期強度は大きくなるということで、高いんじゃなくてね、高いとすぐ強度が出ちゃうけど、長期強度は小さくなっちゃうということですね。そういう点に注意をしようということです。だから次のですね、そうしますと次はですね、23番なのでね、高力ボルトとこの溶接棒を併用するとき、溶接を先、ボルトを後に接合した、これ誤りで、ボルトを先にやって溶接をすれば両方とも力を計算上乗せることができるということで、ボルトを先、溶接を後ね、でバス。それからこの AC パネルの開口部を作らないように配線用の幅50ミリの溝を設けた。これはね、 AC パネルに溝をつけてもいいんですけども、これは30ミリ以内です。したがって50ミリ誤りね。それから AC パネルのこの横壁ボルト止め工法ではですね、受け鋼材というのは6段以内に設ける。だから5段以内ごとに受け鋼材を設けないといけない。だから6段を誤りと5段以内に設けなきゃいけない。5段ごとにこう受けを設けると。それから柱や壁につながるスラブのコンクリート、壁や柱のコンクリートを連続して打ち込む。これダメだね。だから壁や柱の一部で一旦打ち止めをして、しばらく沈下を持ってスラブを打ち込むということで連続してはいけませんね。それから今度ですね、仕上げのところに行って、アスファルトルーフの総合の継ぎ目位置は上下で一致させちゃダメだね、漏水が起きちゃう。だから千鳥で少しずつ変えていくということで、これはだから4番はですね、下流分系のルーフィングシートのですね、休みは面取りして、休みは45度で面取りする。これ直角、休みは直角になくちゃいけない、ね、45度面取っちゃいけないということで、これは誤り。それから折り板向きのところの6番ね、クラバ包みの継ぎ手型、重ね継ぎ手型ね、60ミリ以上して、重ねる内部にはシーリング材を挟み込んでおくということで、60ミリ以上重ねるということになります。それからタイルのところではですね、階段積み上げ割りではタイルを下から上に順次、上から順に下に張り下げていって、だってこう積み上げと書いてあるのは下から上に行きます。下から上に順次、張り上げていくということで、これは誤りということですね。それから9番はですね、これは下地がなくて野口がですね、壁に平行するとき、下地がないんですよ。そういうときは壁際の、これはダブルの野口ですね、これシングルだと弱いので、ダブルとしなければいけないというルールになっているわけですね。だから鉄筋は違うと。それからですね、次に今度は左官のところに来まして、15番ですね。今度壁セメントモルタル塗りの吸水調整材というのは厚塗りとなるように、メチルセルロースを塗りつけた。厚塗りじゃダメでしょ。調整材は薄塗り、1時間2ミリぐらい薄いものをしなきゃいけない。それから17番のところでコンクリート面仕上げ、土台仕上げでですね、湿潤な屋外の下地のパテ材としてはですね、この構成エマルジョンパテを使用した。これはですね、構成マルジョンパテを使うとですね、乾燥にこう湿潤な状態にこう耐えられないので、そうするときはですね、必ずセメント系のですね、下地を使わなくちゃいけないね、こういうところをね、したがってここは塗りの合わせで、ここで、コンクリートの面の仕上げで湿潤なときはセメント系のパテを使わなきゃいけないね、セメント系を使わなきゃいけない。それから19番はね、合成マルジョンペイント塗りは
これはあの、コンクリートとかモルタルとかの、明日はあのアルカリ面に塗りますね、これは違います。それから外装のところ21番ビリルとこタイルバリで湿気の影響を受ける下地面は酢酸樹脂系の接着剤を塗った。だから湿気があるところではエポキシ樹脂を使います。したがってこれは誤りね、酢酸は湿気がないところのここを使います。それから23の石膏構造の接着張り工法で接着剤の1回の塗り混ぜ量はこれはまあ、 あの30分間で使える、これ1時間以内で、まあ使い切るようなものとしなきゃいけないということであります。それからグリッパー工法の下地系はこれは先ほど何回も出てきますね、これは重ね合わせとしちゃいけない、付き合わせとするということで、重ねちゃいけない。それから断熱材の敷き込み工法では打ち込み後のですねコンクリート面の確認が容易である。これ一応ですね断熱材を打ってしまえばですねコンクリートも隠れますから、まあ、見えないわけですね。だから困難であるということでこれはバッチリですよ、まあ、こういうことですね、まあ、こういうことでですね皆さん採点をつけていただいて、そして、実力がどのぐらいあるか不十分なところをですねまた 見直しをしてテキストをもう一回見直しをしてですねしっかりとまとめていただければと思います。ではこれでですね、演習問題のところを終わることにいたしましょう。